あなたも気づきましたか。邪悪な気がここまで伝わってきます。いよいよみたいですね。ついにドミグラが時の狭間から出てきたわね。魔人復活というわけですか。これは早速仕掛けてきたようね。トランクス、時々を頼むわよ。あなたは歴史の修正をお願い。あの、どちらへ。私は私にできることをするわ。さあ、早く。今こそあなたの力が必要だわ。これは夢か。一体何がどうなってるんだ。僕たち地獄から蘇ったんだよ。おそらく何者かがドラゴンボールの我々を復活させたのだ。ドラゴンボールを悪用するやつ。そいつは何を企んでいるのかは知らない。私は私のやりたいようにやらせてもらう。僕もまずはこの地球を粉々に破壊して、あのサイヤ人どもを悔しがらせてやるんだ。諦めんじゃねえ。ごっくりか。あの火曜神様から話は聞いた。俺らも一緒に戦うぞ。いやー、孫悟空、お前が現れるのを待っていたよ。素晴らしい戦いになりそうだ。舐めるなよ。俺は宇宙で一番強いんだ。
今がチャンスです。また負けるのか。このセルがパワー、スピード、技、頭脳、精神力、全てにおいて完全な存在となったはずのこのセルが完全なんかこの世にはない。お前は成長するのをやめただけだ、セル。Thank you.
したんだけどな。よし、とりあえず落ち着いたかな。こっちのことは心配すんな。フリーザたちを地獄に放り込んだら、ナメック星のドラゴンボールで元に戻しとく。ドミグラのことは任したぞ。大丈夫。オラも後で追っかけっから。ついにこの時が来た。手に入れた、手に入れたぞ。おかえり、タイムパトロール。遅かったじゃないか。時々は我が手に落ちた。これから私は時空を支配する新たな神となるのだ。どうだ、私の部下になる気はないか。過去も未来も思うがまま、永遠の時間を生きられるぞ。
残念だ。お前の仲間は喜んで私の部下になってくれたのに。気をつけて。ドミグラの魔術で操られているわ。時の海王、お前はもう安全なんだ。私が時を滑る新たな神となったのだからな。時々を返しなさい。その子はあんたなんかに。神に逆らう者がどうなる。失禁、天罰を受けるのだ。が苦しんでいるぞ。なんて卑怯な。もっと攻撃してください。ない。私の洗脳から逃れようとしている。ドミグラの魔術を打ち破るためです。俺に遠慮せず思い切りやってください。あれ、神に逆らう愚か者め。なるなよ。お前も私の操り人形となるのか。あなたの魔術は通じないわ。諦めなさい。こしゃくな。よかろう。あくまで戦うというのだな。ならば見せてやる。神の怒りというものを。魔人の真の力、その身で思い知れ。気をつけて。僕とは比べ物にならない力だ。そいつを倒した後はお前の敵。私以外の神などこの世界にはいらん。その澄ました顔を絶望に染めてやる。
逃げろ。その暴れるのやめろ。孫悟空、いまいましい奴め。なぜ貴様には神である私の術が効かない。あの、オラにもわかんねえ。でもよ、お前と同じようにオラも一度神様になったことがあったらよ、もしかしたらそのおかげかもな。そうか、スーパーサイヤ人ゴッド、いまいましい。やりましたね、皆さん。あ、すみません。そうだ、時々はドミグラが飲み込んでしまったのよ。早く取り出さないと。許さんぞ。しまった。見つけた、オラに捕まれ。いいよ、もうバッチリだ。もうほとんど教えることはないんじゃないかな。な、こんなことに。もはやこんな腐りきった世界など不要だ。全て消してやる。何してるのよ。そんなことしたらあなただってただじゃ済まないわ。国蔵庫が壊れれば全てが、何もかもが消えてしまうのよ。バカ、私がそんなことも知らないと思っているのか。何もかも消滅した後、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた何を、何を考えているの？ありゃあ！すべて消えてしまえ！ドミグラ！やめろ！何もかも消滅した後に、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた、何を考えているの？Yeah!
トミグラ！やめろ！トミグラ！やめろ！何なのだ貴様は。確かにこの杖で貫いてやったはず。そうか、とことんまで私の邪魔をしてくれるというのか。もはや出し惜しみはせん。長年かけて蓄えてきた力の全てを使い貴様を倒す。後悔するんだな。貴様の過ごしてきた全ての時間を消滅させ、存在そのものを歴史の闇へと葬り去ってくれる。ただの腕力自慢の猿どもだ。よくぞここまで来たものだ。帰った者はいない。ファイナルクラッシュ。貴様も生きては帰さん。塵一つ残さんぞ。この世界から消え去れ。ファイナルクラッシュ。魔人の力をお前がここまで抵抗するとは。おお、そろそろ分かってきたか。貴様はここで消えるのか。跡形もなく。なーに、悲しむことはない。お仲間にもすぐに後を追わせてやるからな。ファイヤークラッシュ。
しょ。どうしたらそこまでやれるの？おれ、おのれ、くそしないな。あと少しですよ。頑張りましょう。ここまで来て負けるなんてバカバカしいだろ。ここまで来れただけでもすげえと思うけどな。今回は本当にお疲れ様。あなたたちには感謝してもしきれないわ。ああいう悪い奴がまた出てこないようパトロールを続けていかないといけませんね。歴史の改変の件は一段落しましたが、もしよければこれからも力を貸してもらえないでしょうか。ありがとうございます。パートナーにするならあなたしか考えられないと思っていました。これからもよろしくね。じゃあさ、早速オラと戦ってみねえか。おめえの強さ、オラに見せてくれよ。面白そうですね。ちょっと待った。ここはダメよ。せっかく世界を救ったのに、あなたたちが国蔵庫壊しちゃったら話にならないわ。あ、そっか、そりゃやべえな。と、彼らがドミグラを倒しましたよ、リルス様。なんだ、僕の出番はなしかい。我慢して起きていた甲斐がありませんでしたね。いや、そうでもないさ。
次に目覚めた時の彼らの成長が楽しみだよ。すごくね。今度は寝坊しないようにしないといけませんね。トーキー、ありがとう、悟空くん。俺の方こそ、久しぶりにすげえワクワクしたぞ。また遊びに来てね。あ、引き上げるわよ、今回はね。君が足りない、もっと、もっともっとエネルギーを。そうね、一旦私たちの時代に戻って体制を立て直しましょう。大丈夫よ、いろんな時代からエネルギーを集めて回ればすぐにあいつらよりも強くなれるわ。あなたは私の最高傑作なんだから。待っていろ、すぐに俺が最強になってみせる。タイムパトロールの新隊員候補が集まりましたよ。じゃ、軽く組手でテストしてみましょうか。やりすぎですよ。もうしばらくの間は二人で仕事しないといけませんね。あ。